ずっとにゃん5個豆腐今後さの使用方法。ネゴザの厚さは6と8セントミットル程度で流し止める。1日に1回の掃除をおすすめする。ネゴが胃を出した後、横から軽く叩く。ネゴザの飛び出しを避ける。直接トイレに流せる。同量のネゴザを補充する。1ヶ月に2回全体的にネゴザを交換することをおすすめし、虫除け、毛の豪華より良くなる。